一世を風靡した女優、賀来千香子。そんな彼女ですが、どのような軌跡をたどってきたのでしょうか。賀来千香子さんは、1961年10月17日生まれ。東京都杉並区のご出身です。賀来さんは1985年には、少女に何が起こったか。1986年には、男女7人夏物語に出演するなど、TBS のドラマを中心に活動を重ね、多くのヒット作に出演をしました。また、この時期に賀来さんはテレビ朝日のバラエティ番組、クイズ、データマッチにてレギュラー出演をするなど、活動の幅を広げました。データマッチでの田代正史と賀来さんのやりとりは多くの注目を集め、テレビ朝日の黄金時代を支えました。また1986年には、刑事物語ごやまびこの死にて映画初デビューを果たし、女優としての地位を確固たるものにしました。そのこともあってか、これ以降は主演としてドラマに出ることも多くなり、1987年には日本テレビ禁じられた結婚、1988年の私の青春売りますなど多くの作品で活躍するようになりました。そのようなこともあってか CM への出演も増えるようになり、花王やクレシアといったそうそうたる企業の CM に出演しました。1992年、賀来さんは TBS のずっとあなたが好きだったにて、主演を務めます。このドラマはマザコンの男性とそれに苦しめられる妻を軸に展開されており、トレンディドラマ一色だった当時ではかなり異色の作品でしたが、展開の意外性に注目が集まり、視聴率は回を重ねるごとにうなぎ登りしていきました。またこのドラマのメインキャストのマザコン男性の冬彦さんという人物像にも注目が集まり、冬彦さん現象として世間を沸かせるようになりました。なお、翌年には事実上の続編である誰にも言えないにも出演し、こちらも高視聴率を記録しました。1994年には俳優のたくましんと結婚しました。二人はテレビ朝日のドラマ7人の女弁護士で共演したことを契機に知り合い、やがて交際を始めました。結婚式では野球選手の中畑清が媒酌をし、賀来さんと拓真はおしどり夫婦として知られていました。2010年には第3回プラチナ夫婦アワードを受賞しましたが、2012年に突如離婚します。マスコミに説明したところによると、いつしかすれ違い、その距離を埋めることができなくなっておりました、とのことであり、両者が円満離婚であったことが伺えます。またこの頃ネットを中心に賀来さんの再婚について囁かれましたが、そのようなことはなく現在も独身です。また2013年には雑誌、ハースでカバーモデルを務めるなど、活躍の幅は今でも縮まることはなく、10年代も昔と変わらずテレビに出演しています。そんな賀来さんですが、PGF 生命が行った還暦に見えない、容姿が若いと思う同年代の有名人ランキングで見事1位を取っており、老いを感じさせない姿に改めて注目が集まりました。そのようなこともあってヘアメイクアップアーティストの高橋貢が、出版した奇跡の60代に関するメイク本では、吹雪純と共にモデルとして取り上げられており、賀来さんの老いを感じさせない美貌には多くの注目が集まっています。還暦を過ぎた2023年現在でも、その美しさは健在です。そして賀来千香子さんは、バラエティ番組にも多く出演。特にトーク番組では、長い芸能活動で遭遇した裏話を披露することも。2022年3月放送の番組、踊るさんま御殿でも俳優中村雅俊さんの恋愛事情を明かしていました。そんな賀来千香子さん、再婚したとネット上で根強い噂があるのをご存知ですか。しかも再婚相手の旦那さんはブランドン・ハロルド氏を名乗る外国人なんだとか。ハロルドといえば一般的にはアイルランド系欧米人に多い名字です。じゃあ賀来千香子さんの再婚相手は欧米人？そんな憶測がネット上に広まりましたが、奇妙なことが一つ。ブランドン・ハロルド氏の情報は全くないのです。週刊誌などでも、賀来千香子さんの再婚を報じた記事は出ていません。
しかも2015年11月のイベント、フォンテーヌスタイルアップフェアでは、賀来千香子さん自身が恋人募集中と語っていました。2015年は賀来千香子さんが再婚したとされる年。その年の年末に恋人募集と本人が発言。再婚相手、ブランドン・ハロルド氏の情報が全くない。賀来千香子さんが再婚したという話は勘違いデマと見て良さそうです。ではなぜ、突如として、賀来千香子さんの再婚が話題になったのでしょう。どうやらきっかけは、プラットフォームママスタ内の無料掲示板への投稿だったようです。この投稿が掲載されたのは2019年のこと。投稿者や他に寄せられたコメントを見ると、スマホの Google アプリで賀来千香子と検索すると、賀来千香子は再婚2015年。再婚相手はブランドン・ハロルド。と、プロフィール表示されていたようですね。ちなみに英語バージョンの検索でも、賀来千香子さんは再婚していると、表示されていますね。あら、まあ。これは、根も葉もない噂とは感じられず。そんなんだ。と納得してしまいそう。ただし2023年現在は、スマホ iPhone で賀来千香子と検索しても、プロフィール表示には再婚の記載はありません。一時的なバグや誤表示だったのでしょう。ブランドン・ハロルド氏との再婚以外にもう一つ、賀来千香子さんについて繰り返し話題になるのがこちら。賀来千香子と俳優賀来賢人、二人は親子なの？これについて答えはシンプル。賀来賢人さんは賀来千香子さんの甥です。賀来千香子さんの兄の息子が賀来賢人さんなのです。賀来千香子さんは結婚するまでは実家暮らし。その時、お兄さん夫婦に子供だった賀来賢人さんと、5歳になるまで同居しています。賀来賢人さんが芸能界に進むと聞き、賀来千香子さんは最初は驚いたし心配でもあったそう。ですが2011年ドラマ、アスコーマーチでは、初共演を実現しています。またインタビューなどでは、俳優の先輩評判として、賀来賢人さんを応援していると語っている賀来千香子さん。2017年に誕生した賀来賢人さんの子供も、とても可愛がっているのだとか、甥っ子に似て、すごくすごく可愛い。そう言って目を細める賀来千香子さんは、バラエティ番組でもよく見かけますね。ちなみに賀来千香子さん自身には子供はいません。その理由は、ガン旦那の宅間真さんとの結婚生活や、離婚理由にあるのでしょうか。賀来千香子さんのガン旦那さんは俳優の宅間真さんです。1993年4月に婚約会見を開き、翌年1994年1月に結婚。賀来千香子さんと宅間真さんは美男美女カップルとして大きな話題になりました。そして結婚後も夫婦揃ってイベントに登場することが多かった二人。2010年第3回プラチナ夫婦アワードも受賞し、おしどり夫婦と見られていたのですが、2012年に突然離婚を発表。18年間もの結婚生活でしたが、賀来千香子さんと宅間真さんには子供は授かりませんでした。1994年に離婚を発表した賀来千香子さんと宅間真さん、公式に発表された離婚理由はこちらです。いつしかすれ違い、その距離を埋めることができなくなっておりました。二人で十分話し合い、お互いを思いやった結果、離婚という形に至りました。これは、所属事務所を通じて二人が連名で発表したもの。慰謝料はなく、知人も驚くほどあっさり離婚が決まったのだとか。ただ現実を振り返ってみると、賀来千香子さんと宅間真さんの結婚生活は、順風満帆とは言えなかったようです。まずは、結婚直前の1993年10月のこと。宅間真さんは、週刊誌に二股疑惑がスクープされてしまいます。お相手の女性は、元歌手で地方ラジオ局のパーソナリティ。宅間真さんが無名の頃から、8年も交際していると語っていたのです。この時は宅間真さん、賀来千香子さんが別々に記者会見を実施。双方が、結婚の意思は変わらない、と話したことで、騒動は沈静化しました。ですが、結婚後2年で今度は別居疑惑が報じられています。
記事によると、賀来千香子さんが別のマンションを借り、家を出て行ったそう。ちなみにこの時も、二人はコメントを発表し、別居はなく夫婦円満だと強調しています。あら、まあ、その後も、実はぽつりぽつりと不仲説が週刊誌で、報道されていた賀来千香子、宅間新夫妻。例えば一部複数のメディアでは、こんな報道も。1998年に賀来千香子さんが実家近くに高級マンションを購入。それ以来、賀来千香子さんは実家に頻繁に出入りするところが目撃され、離婚危機が報じられた。宅間新さんも一緒に引っ越したが、後に同じマンションの別の部屋に移り、マンション内別居だった。離婚の数年前から、宅間新さんと高級クラブのホステスとの交際疑惑も、もしこれが離婚理由として事実なら、賀来千香子、宅間新夫妻は、子供を設けるような関係性ではなかったのでしょう。いかがでしたか？最後までご視聴いただき、ありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。